シャンプーしようかね。シャンプーしよう。もうだってこう嫌だ抱っこしよう。すごい。はい、頑張ろうね。さっぱりしたね。ダックスになっちゃったね。ダックスみたいね。みーちゃん。ボサボサだね。違う犬みたい。もうちょっと待って。足乾かすから。さっぱりしたね。気持ちよかったね。ふわふわだね。まだ乾いてない。シュッシュする？なんすか？寝てんの？寝てた？眠いのかもしれない。よくしてみて。疲れちゃったか。おとなしいじゃない。
ゆいちゃん耳切ってやるな、はい。またちょっとね微調整して今日はこの辺でどう？尻尾も切った足ちょっと持っててどうですかゆいちゃん、さっぱりした？早く降りたいね。早く降りたいね。お疲れ様。はい。嬉しいね。嬉しい。尻尾がなんか嬉しい。尻尾？こんなちょっとあ半分。ら。お疲れ様。早く下ろせ。ちょっと。よいしょ。玄関暑いか。こっち。ご飯食べるゆいちゃん。ね。彫りが深くなってる。ね。もうちょっと切ってね、なんかな。ね、ベル。ご飯食べるか。ちょっと待ってて。お手。おかわり。おりこ。ね、ちょっと待ってて。